おそらく世界一のコストパフォーマンスウォッチをテーマに掲げるオリバー・グリーンさんからカエリという腕時計をご提供いただきましたので、今回はそちらを紹介していこうと思います。去年の11月には同じくオリバー・グリーンのアーバーというモデルをレビューさせていただきました。デザイン性が非常に高くて、でコスパも最強ということでかなりおすすめしたんですけれども、今回はオリバー・グリーン第2弾ということでカエリというシンプルなモデルをご紹介していこうと思います。今回の動画の構成はこのようになっております。オリバー・グリーンのブランド解説、カエリについて紹介、つけてみる。で最後にまとめをしていきます。提供いただいたからといっていいところだけを言うわけじゃなくて、しっかりと悪いところは悪いと言っていきますので、皆さんの時計選びの参考になればと思います。購入できるリンクは動画説明欄に貼っておきますね。それでは早速やっていきましょう。では開封をしながらオリバー・グリーンとはどんなブランドなのかっていうのを紹介していこうと思います。オリバー・グリーンは去年2021年の10月に誕生したばかりのデンマークの首都コペンハーゲンにある腕時計ブランドでございます。腕時計を初めて購入する10代から20代にリーズナブルな価格で高品質な腕時計をというコンセプトを掲げております。販売ルートをオンライン1本に絞ることで価格を抑えて、おそらく世界一のコストパフォーマンスウォッチというのをテーマに掲げるほど、ある意味強気な価格設定のブランドとなっております。前回かなり好評だったアーバーのこのクロノグラフのモデルは、外観とか内部の作りを考えると、3万円ぐらいしてもおかしくないクオリティだったんですけれども、そちらが定価19,900円ということで2万円台を切ってきて、僕自身もかなり驚いた価格設定でございました。現在オリバー・グリーンではアーバー、メア、カエリの3コレクションが販売されております。どれも木、海、空という意味がありまして、今回は空という意味を持つドレスウォッチカエリを紹介していきます。見ていただいて分かる通り梱包がかなりシンプルになっているんですよね。なんかこう言ったらあれだと思うんですけれども、宇宙食みたいな梱包になっております。なんかすごい面白いですよね。腕時計本体とベルトが分けて入れられているっていうのもすごい面白いなと思いました。簡易的な梱包っていうのはコストカットっていう面もあるとは思うんですけれども、一番は環境に配慮しての梱包かなと思います。オリバー・グリーンは売り上げの一部を世界自然保護基金に寄付するっていうこともしていて、かなり今時なサステナブルなブランドとなっております。今回は色の比較とサイズの比較がしやすいように全部で4色送っていただきました。それでは早速カエリについて詳しく見ていこうと思います。今回ご紹介するのはオリバー・グリーンのカエリのスティールブルーの 39mm にブルーのシリコーンベルト、それからスティールブラウン 39mm にブラウンのシリコーンベルト、ゴールドグリーンの 32mm にダークブラウンのレザーベルト、でローズブルーの 32mm にメッシュのベルト、この4色でございます。定価が 16,900円となっております。まず第一印象としては、ドレスウォッチコレクションではあるんですけれども、非常にスタイリッシュで若々しい印象のある腕時計だなというふうに思いました。16,900円ということで北欧ブランドの中ではかなりお手頃だと思うんですけれども、2万円とかしてもおかしくないぐらいの高い質感を感じられます。こちらの時計を購入する際に時計のカラーとケースサイズ、それからベルトの種類を選ぶことができます。ストラップによってかなり雰囲気がガラッと変わるので、例えば最初にシリコンを買ってで後で別売りのレザーベルトを買ってみるっていうのもありなんじゃないかなと思いました。シリコンのベルトって僕自身あんまり持ってなくてかなり気になったので、シリコンを今回はチョイスしてみました。カエリには2種類のケースサイズがラインナップされております。 32mm の方はかなり小ぶりなのでレディースモデルで、 39mm はメンズモデルという認識で OK かなと思います。ちょっと文字盤のデザインについて詳しく見ていこうかなと思います。まず何といっても三連仕上げのこの文字盤が非常に綺麗ですよね。ちょっと強い光が当たるとこうやって線が入ったりして、非常に見応えのある文字盤となっております。特にレディースモデルだけにあるこのエメラルドグリーンとターコイズブルーの色味がめちゃくちゃ綺麗ですよね。非常にゴールドの色味とマッチしててかなり上品だなというふうに思いました。この時計の機能としては三振
で日付表示がないので非常にシンプルなモデルとなっております。5分刻みのインデックスは丸い形状となっているのでかなり独特な雰囲気ですよね。あんまり見ないインデックスのデザインかなと思いました。まあ、僕が気になったポイントとしては針のデザインですね。分針と秒針がほとんど同じ形状をしてて長さも同じなんですよね。なのでパッと見で時間を把握するのは難しいかなと思いました。秒針が動いてるのを見てあこれは秒針なんだっていうふうに判断する必要があるので、まあ、瞬時に時間を把握するのは正直にはかなり難しいかなと思いました。まあ、秒針と分針を同じデザインにするってことで、まあ、よりシンプルにするっていうデザイン上のメリットはあると思うんですけれども、まあ、視認性という観点からすると、まあ、いまいちだなと僕自身思ったので購入を検討される際はご自身のスタイルと相談していただければと思います。こちらのスチールブルーとローズブルーは同じくブルーなんですけれども色味がね結構違うのでそこを紹介していこうと思います。スチールブルーに関してはかなりブラックに近いダークネイビーな色味となっておりました。スチールブルーに関しては 39mm のみのラインナップなので、まあ、メンズ向けかなといった感じですね。一方ローズブルーに関しては非常に発色が綺麗なターコイズブルーとなっております。こちらは 32mm のみのラインナップとなっててレディース向けのカラーとなっていますね。この時計のガラスには反射防止加工を施したドーム型のサファイアクリスタルガラスが使われております。こちらはかなり傷に強いガラスで高級時計によく使われている素材ですね。まあ、だいたい 25,000円を切ってくるともう少し安いミネラルガラスっていうのが使われることが多いんですけれどもそこを妥協せずに高価なサファイアクリスタルが使われているっていうのはかなり魅力的だなと思いました。ムーブメントに関してはミオタの GL32 という日本製のクオーツムーブメントが搭載されております。まあ、僕自身これまでもいろんなミオタのムーブメントが搭載された時計を紹介してきたんですけれども、まあ、かなり信頼できるムーブメントメーカーかなと考えております。こちらの時計の防水性能に関しては3気圧防水となっております。まあ、3気圧防水なので、まあ、最低限の防水性能かなといった印象ですね。まあ、例えばこれで泳ぐとかお風呂に入るっていうのは難しいと思うんですけれども例えば雨で濡らしてしまったとか夏場汗をかいてしまったとかちょっと水しぶきがかかったとか、まあ、そういったシーンで耐えられる防水性能となってますので水に関して神経質になりすぎる必要はないんじゃないかなと思いますね。それでは実際に着用してみようかなと思います。ご参考までに自分の腕周りは 15.5cm となっております。なので結構僕は細腕なんですけれどもそんな僕みたいな細腕さんがつけるとどんな感じになるのかっていうのを見ていただければと思います。こちらがカエリのスティールブルー 39mm にブルーのシリコンベルトをつけてみました。いかがでしょうか。自分の腕にとってはかなりちょうどいいベストなサイズ感かなと思います。非常にね収まりがいいなっていうふうに思いますね。まずシリコンベルトっていうことで非常に軽くてしなやかなので本当に腕に吸い付くようなつけ心地でめちゃくちゃつけてて気持ちがいいなというふうに思いました。まあ、触り心地もすごいサラサラしてますしシリコンなので少しスポーティーな印象があって、まあ、結構若い方つけやすいんじゃないかなっていうふうに思いましたね。ケースの厚みは 9.2 ミリとなってて結構薄めなのでつけた時の見た目のフィット感っていうのもすごくいいなというふうに思いました。ダークネイビーの文字盤っていうことで、まあ、こうやってニットと合わせると非常に大人な印象になるんじゃないかなと思いますね。まあ、でもシリコンベルトなので、まあ、半袖でも似合うと思いますし、まあ、本当にどんな服でも使っていける時計なんじゃないかなと思います。それから家にあったブラックのレザーベルトをつけてみました。いやこれもねめちゃくちゃかっこいいですね。よりドレスウォッチらしいかなりシックな印象になりましたね。まあ、文字盤自体が結構黒に近いダークネイビーの色味なのでネイビーのレザーというよりかはブラックのレザーの方が似合うんじゃないかなと個人的には思います。続いてこちらはカエリのスティールブラウンの 39mm にブラウンシリコンのベルトをつけてみました。いかがでしょうか。まあ、つける前はブラウンの方が大人っぽいかなと思っていたんですけれども意外にも若々しい印象がありましたね。まあ、ブラウンとかベージュ系の服と合わせてみてもいいですし、まあ、こうやって黒色のセーターに合わせてみてもいいんじゃないかなと思います。まあ、こちらもシンプルなので、まあ、かなりどんな服でも合わせやすいカラーリングかなと思いますね。それから家にあったダークブラウンのレザーベルトをつけてみました。
けてみました。シリコンベルトの若々しさとは打って変わって、より大人なかっちりとした印象になりましたね。かなりサイズ感もいいですし、まあ、いい意味で時計が目立ちすぎるってことはないので、まあ、本当にしれっとおしゃれに付けこなせられる時計なんじゃないかなと思います。こちらの 32mm の時計に関しては、まあ、正直僕にとっては小さすぎますね。細腕の女性がつけてちょうどいいサイズ感かなと思います。まあ、でもしっかりと男女どちらも使えるサイズが展開されてますので、まあ、カップルでペアウォッチとしても楽しむことができるんじゃないかなと考えております。こちらの時計は工具なしで簡単にベルトを交換することができるので、服に合わせてベルトを着せ替えてみるっていうのもすごい楽しいんじゃないかなと思いますね。そんな感じで今回はオリバーグリーンの帰りの紹介をしてきました。まあ、いろんな時計を見てきた自分からしてもかなり質感高いなと思いましたし、本当につけてるとテンションが上がる時計なんじゃないかなと思いますね。この時計の価格で考えると、まあ、22,000円してもおかしくないかなというふうに思うんですけれども、それが 16,900円で買えるっていうのはかなり値段の割に満足度が高い時計なんじゃないかなっていうふうに思いました。まあ、ただ唯一気をつけてほしいポイントとしては、秒針と分針の針のデザインがほぼ一緒なので、まあ、視認性があんまり良くないっていう点ですね。一瞬でパッと見て時間を把握したいっていう方も多いと思いますので、ちょっとそこだけは気をつけていただければと思います。今回紹介したオリバーグリーンの乖離を購入できるリンクは動画説明欄に貼っておきます。せっかく動画最後まで見ていただいたので、高評価か低評価どっちでもいいのでポチッと押してくださると嬉しいです。それでは最後まで見ていただき本当にありがとうございました。ではまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。